9800円で受けてきた。完全予約制。完全個室だから誰にもバレる心配なし。切らないから痛くないし、当日からシャワーも OK。愛知県の皆さん、約30分であそこがでかくなる。日帰り約30分。切らない長径手術税込み9800円で受けてきた。完全予約制。税金を滞納するとどうなるか。赤い、こんないびつな、見たこともない封筒が送られてきますね、これ。たくさんありますが、そのうちの一部ですけど。税金を踏み倒すとこういうのが送られてきます。そして、警告。差し押さえ。期限までに納付されない場合は、勤務先へ送ります。または差し押さえ着手します。えげつないでしょう。これはテレビでもようやってるんですけど、給料から転引きするか、ガサ入れするか、なんですけどね。えげつないっていうかね、一気にまとめてきますからね、これね。ここに合計あるんですけど、分割のせいっちゅうんだよね。払えるか、こんなんお前。ハゲが。